でも今回のさメニュー選び秀逸だったね。今日はなんと大勢の誕生日でございます。16歳なので今からディナーの買い出しって言っても超マニアックなバースデーディナーでございます。本人のリクエストによりパスタ3種類明太子パスタニンタカバジルパスタスープにトムヤムクンそしてデザートにブラウニーという料理を作っていきたいと思います。まずは買い物から行きましょう。マスクをしてマイカゴ持ってこのカゴをですねパクって帰る人がね増えたんだって。ビニール袋が有料化されたことに伴いカゴごとパクって帰る人がいるらしいですよ。ダメですよこれはねちゃんと買ってくださいマイカゴ。あ、こっちだよね。もうすぐで揃います。チーズニンタカに必要です。パルメザンチーズ、あのバジルソース、あ、バジルソース、OK、これでパスタ用の食材が揃った。大勢が昔好きだったおやつを探してます。もうこういうの買わされてたよ。買ってた買ってた。チョコベイビー。あ、ハムハムあったじゃん。誰誰誰ハムハムあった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 これハムハムする。大勢好きだったお菓子ハムハム、うん、これ誕生日プレゼント。ハムハム好きの大勢の映像はこちら。購入完了。外に捨てていいですか。バジルもたくさん取ってきました。切ったバジルを自家製よこれ全部。これでバジルパスタを作ります。まずは一品目パスタ3種類とトミヤムクンスープとブラウニー。松の実が入ります。すごいね。バジル、ニンニク、チーズ。リボン色。
ギフテッド。いただきます。大成のリクエストに応えて、まずたらこパスタ。たらこパスタ。ニンタカ。ニンタカ。バジルパスタ。パスタ3種類。そしてトムソーヤ。トムソーヤ。なんだっけ。すごくない？子供の頃よく食べてた大好きなお菓子があって、うん、それを買ってきてあげたの。それとはこれ。知ってる？覚えてるよ。覚えてるの？全然覚えてるよ。嘘だ。ガチネチョネチョなっちゃった。そう覚えてる。そうじゃないの、これ。そうじゃなくてハムハム。歯で噛んじゃいけないの、唇で噛まないと。ハッピーバースデー。ハッピーバースデー。That's nice.